ND さん、強化されてるからね。マジか。ナッさんのサイレン。わかった。お前どっから覗いてんのマジで。なんか変な高いところにいないお前。ND さん、とりあえず背後から。んまあ、やっぱ銃は殺しに行った方がいいってこと？危ねえ、怖え。めちゃくちゃ音当たってるし。ND さん、実は三上は玄関に入れない。そうなの？おお。じゃあ銃取りに頑張ってみよう。 ND さん、だから、あそこに一回逃げ込めばいい。逃げ込む？何見つかったらってこと？フラ投げ。 ND さん、後手、オッケー。天音響きゆかり王国の谷さん。あ、チェンコ。久しぶり。やばいよ今日。今日はやばいよ。俺のメンタル的にもちょっとボロボロ。今日やばいよマジで。天音響きゆかり王国の谷さん、さよなら。あ ND さん、あ、はい。ナッさんのメンタルがやばい。投げるのメンタルはボロボロだ。ND さん、切れるわビビるわ。ああ、痛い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 。気まぐれ花並インサブ赤さん。ND さんが微笑む配信、しょぼーん。うん。来てる。あれ、戻ってっちゃった。ああ、フラフラ。気まぐれ花並インサブ赤さん。ちなみに、俺、飯食ってる、しょぼーん。マジか。よう食えるな。奪ったら撃たずに勝手口まで。どこ行った？嘘嘘。あ、ブで外しやがったあいつ。困ったな。どうしよう。え、嘘。おお、来やがった。なるボケ。
おりゃとどめにならない。お前だそれは。よっしゃ、どうよ。なんでお前もコテかい。どんだけみんなコテ好きなの。ちょっと待って、コテいらないんだけど。なんでみんなもコテを持ちたがる。どこだ今。アークブトとケットで寝たいさん。寒いので、ぬくぬくしながら見ております。おう。お前さ、タイミング悪い。死ねー。死ぬの俺。待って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 。うわー逃げろ。うわー待ってよ、ここだよね。こっからだよね。いや、お前さ、そこ。待って。いや、で、そこにお前がいるんかい。は、撃ってるし。目と目が合う瞬間好きだと気づいた。いやー、どうしようもないってこんなん。カキンとかってさ、やっちゃえよ。わー。後ろからも来てるし。後ろからもタラコ来てるし。これ厳しいな。撃たれる撃たれる。お前もいるし。困ったな。やめろや。わあ。シャを見た後坂を降りるからそれに合わせて。待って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 。待って、やばい。やばい、いっぱい来たいっぱい来た。あれ仲間のも暗いの。待ってや。嘘だろ。ここまで来んのお前。MD さん逃げろ。ああ。進めねえ。どうしよう。やっぱ振り返るのね、あなた。どけやもう。やめて。 MD さん家に隠れれない。いや入れないんだあそこ。やめて。ああおしくらまんじゅう。しゃあ
あ、バカぶっ殺してやる。 MD さん、その辺りで待機するしかない。よっしゃー、バカ。 MD さん、早く。やらが、よーし。やったぜ、おい。やっと重点に入れた。オッケーオッケー。 MD さん、まず勝手口まで。勝手口まで行かなくちゃいけないの。オッケー。MD さん、死んだらやり直しだから注意。あ、はい。あうそー。あ、やべ、バレた。 MD さん、逃げたらよかったかも。逃げちゃった方がよかったか。おお、やめて。やめて。もう無理だって、こんなん。めっちゃ笑われてるし、俺。始まったらすぐに即方向転換、走り抜けてこっち。よいしょ。でこっち行って。 MD さん、見つかってなかったらダメ。高いから背後からうまくいけばさっきみたい。オッケーオッケー。背中が弱いの。闇人は背中が弱いと言った。 MD さん、こいつら垂れ幕の場所以外では常に光当たってるから弱体化してる。MD さん、煙出てるのがあれ。おうおう、そういうことか。さてとりあえずここまでは来た。そしたらあいつ戦うしかないのか。 MD さん、だから垂れ幕の場所で戦うとダメ。オッケーオッケー。さてとじゃあ、あいつ今どこにいるの？なんか変な高いところにいるっぽいけど。なんか変な上のところにいる。まずは見つかってもいいから玄関の中に入る。玄関の中か。そんな俺怖いことしなくちゃいけないの？
入れないけど。あれ、今いたな。また巡回してんのか、あいつ。何、後ろから撃てばいいってこと？ちょっと待った、退化しよう。MD さん、公式は闇まとまってるからライト効かない。ほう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 。なんかまた巡回し始めてるから。MD さん、そこアンチ。オッケーオッケー。で、目の前からダメなんだよね。後ろから撃つんだよね。怖い。 MD さん、背後から銃は連射したらダメ。分かった。あれか、何、一発撃ったらまた玄関へって感じ？来たぞ、そろそろ。MD さん、十分にためを作って、気まぐれ花並インサブ赤さん、試されるナスさんのエイム力、しょぼーん。厳しいな。MD さん、振り向かれたら玄関に待機。オッケーオッケー。MD さん、エイムより成人力。成人や。MD さん、精神力。精神力か。さっきの植え付けられたトラウマに俺は打ち勝たなくちゃいけないのか。来たぞ。あ、通り抜けた。MD さん、わざと見つかってから玄関に。やべやべ、早く早く。MD さん、よしよし。まだ撃つな。やだな、すごいゾクゾクする。今当たったよね。 MD さん、ここで後ろ向いたら。ちょ、視界が悪くて見えね MD さん、今。え。今どこここ。これちょっと待って、全然見えない。MD さん、あMD さん、玄関前に。待って待って。ああ。 MD さん、回復するから。あ、マジ回復すんの？リロードできない。 MD さん、弾もったいないから。どうしよう。でもあんまり近づくと死ぬ。 MD さん、あん MD さん、近くないとダメ低い。どうなってんの？
待って待って待って。 MD さん、こっち来ようとしてる。チラチラ映る。隠れて。気まぐれ花並インサブ赤さん、これは玉足りないオチかな。難しいな。MD さん、隠れて、敵が警戒といて背後向いたら攻撃。ここどこ？ MD さん、振り向いたら隠れて。MD さん、を繰り返す。暗くてね、よく見えねえんだよな。えこれ弾なくなっちゃってるかもう。難しいな。MD さん、時間かけると回復するから、背後確実に取れる玄関でやらないと。困ったな。こいつなんつってんの？なんかしつけえな。MD さん、奥でしゃがまないと。全然効かない。ちょっと待って。あ、もうない。 MD さん、だから正面無敵。終わったえへっへ言うてる。 MD さん、なぜ撃った？ダメ元ちょっと待って、こいつ動かないんだけど。 MD さん、今の弾数なら倒せた。あ、そうなの？よし、やっちまった。MD さん、やり直しだね。MD さん、ナッさんが動くから。全然効かない。弾かれてるし。どうしようもないな、こんなに視界悪いと。 MD さん、だから背後からしかダメない。MD さん、チェックポイントからやり直し。
した方がいい？ステージチェックポイント。ここ疲れるな。取ったら終わりじゃないっていうのが、見つかった。だよな。ここで見つかると終わるんだよな。パッと向いてパッと行かなくちゃいけないから、パッと向いてパッとつっかえてる。でこいつ倒して銃回収して、よし、まず玄関まで行くのか。いや違う、その前にあいつか。 ND さん、玄関に入って一回わざと見つかって追いかけてきたところを避難、がっつり把握される前なら引き返すからそこを打ち込む。 OK。 よっしゃ。とりあえず玄関まで行こ ND さん、階段振り始めたら撃つ、振り向き始めたら隠れる、完全に振り向かれたら罪。う。ああいって、待ってやめて。来てる。疲れちゃってる。早い。勝手口に避難。頼む、急いで。早く。登って。よし。ND さん、那須さんまず勝手口で三上の位置見ないと。なんかそうしないとまずいか。 ND さん、赤字。マジで。じゃあ追学めってくぞい。バレんじゃねこれ。大丈夫だ。